これから冬大根がねどんどん出回って美味しい大根美味しい時期ですからね、大根黒酢麺という麺を作ります。麺の代わりに大根を麺にして食べようという麺でございます。この時期なんで多分1本買う人結構多いんじゃないかなと思うんですね。で1本買っていろんな料理に使ってもまだ残ってるっていう時に実はすごくおすすめです。大根なんで多少糖質はあるんですけど、炭水化物を抜くダイエットしてる人にはおすすめなんじゃないですかね。歯応えがあります。でも感覚は麺食ってる感じですね。完全に麺をすすっておりますから。皆さんこんにちは。今日のごちそうさまチャンネルは大根黒酢麺という麺を作ります。これから冬大根がねどんどん出回って美味しい大根美味しい時期ですからね、麺の代わりに大根を麺にして食べようという麺でございます。どうなのそれって思われるかもしれないんですけど、案外ズルズルズルって食べてるとあれ麺じゃん、美味しいじゃんってなるメニューですね。早速作っていきましょう。では材料の紹介していきます。まず豚ひき肉、大根、お水、にんにく、生姜、長ネギですね。で調味料が黒酢、お醤油、オイスターソース、鶏ガラスープの素、片栗粉ですね。すごく簡単な材料で黒酢麺を作っていきます。でまず、お湯を沸かしておきましょうね。大根を一回下茹でするのでその分のお湯だけ先に沸かしておきます。で大根の下処理をしていくんですけど、大根、この時期なんで多分1本買う人結構多いんじゃないかなと思うんですね。で1本買っていろんな料理に使ってもまだ残ってるっていう時に実はすごくおすすめです。で今日はこの1本から作るので、これをこうピーラーで削いでいって麺にして、残ったやつはちょっといびつな形で残るんですけど、僕は3センチ角とかに切って確認しちゃうとか、あとはこのままこう3分の2に残った形のものをこう輪切りにしていっておでんにしちゃうっていうパターンが多いですかね。まず皮むきます。全部剥いちゃうと大根の保存上問題があるので、僕はまず半分ぐらい皮むいて、こんな感じ。表はツヤツヤだけどこう裏は皮、こういうね、こう人間性みたいですね、これね。栗原さんの否定されない。そしたら皮をピーラーで、皮じゃない実をですね、ピーラーでこう長く取っていきますね。こういう状態のものをいっぱい作ってあげます。どんどん削いでいきます。ちょうどねこの皮むいたところに沿ってこうやってむいていくんですね、ギリギリまで。だんだんね形がいびつになってるとストローク取れなくなってくるんで、そしたらまた横からこうね、こんな感じですかね。こういう感じ、もう船みたいな形になりますけど、こんな感じで残るんで、これ輪切りにしておでん、もしくは半分大根おろしとかね。400ぐらいありそうだな。あると思う。で大根を下茹でしていきます。ここで下茹でするのが最大のポイントですね。黒酢のスープにダイレクトに入れちゃうとできるんですけど、大根のそのえぐみとかちょっと辛みがある場合もあるので、それが出ちゃうんですね。なので下茹でしてそれを除きます。しっかり沸騰しているところに大根を入れて、だいたい1分間ぐらいこの状態で湯がいていきます。そしたら表面火が入って半透明にだんだんなってくるんですね。その状態になればちょっとえぐみとか抜けるので良さそうですね。さっきと違って半透明になってますよね。ちょっと見た目の変化わかると思うんですけど、そしたら火を止めて湯切りします。でここで普通の麺のようにしっかりと湯切りをして、これ状態で置いておきますね。そしたらスープ作っていきます。まずお水、火つけてちょっと沸くまで待ちます。じゃあお湯沸くまでの間にネギを切っておきます。ネギは、お好みですけどね、ちょっと大きめでもいいかな。
あんまり細かいみじんになくて、こんな感じですかね。割と結構主張する感じのサイズ感でいいと思いますね。で沸いたので、ここにお酒、生姜みじん、にんにくみじんで、この必ず沸いてる状態を維持しつつひき肉入れていきます。沸いてる状態を維持して入れていくとアクが出づらいので、一気に入れちゃうとアクバッと出てきますね。はい、豚肉今入りました。ですごく細かくは今砕いてない状態です。だからちょっとこういう塊めいたものがいるような感じ、この状態でいいですね。でこの状態で沸かしてで3分ぐらいで、アクが少しだけあるんでこのアクだけ取っちゃいますよね。そうするともうアクないですからね。ちなみにこれ3分間煮るのは、ここで一回ひき肉からうまみをちょっとだけ出してあげるっていう。でガラスープでしっかりとしたうまみ入れた時によりガラスープだけよりも美味しいスープになるって感じですよね。大根なんで多少糖質はあるんですけど、炭水化物を抜くダイエットしてる人にはおすすめなんじゃないですかね。はい、だって今自分はやっぱり温まるしね、酸味もあって、だから辛くしたかったらここに豆板醤か赤唐辛子入れてもらって、でここから味付けしていきます。3分経ちましたので、ガラスープ、お醤油、オイスターソース、ここまで入れてよく混ぜ、ただここで水溶き片栗で、とろみつけますね。片栗粉にお水を入れて指でよく混ぜ、しっかりと溶けたら水溶き片栗入れていきます。でそんなに強いとろみじゃなくていいですね。うっすらとろみ。はい、とろみがついたらお塩で、最後に黒酢入れます。黒酢入りました。黒酢入って混ざったら大根の麺ですね、入れていきます。でちょっと大根を温める感じですかね。でこのちょっとしたとろみが大根の麺にこう絡むんでね、こうやってちょっと色がついてますよね。これを絡んでる証拠なので、これがおすすめですね。このぐらいのとろみをつけるということがおすすめ。こう持ち上げてもほらこう麺っぽくなるんですよね、こうザーッと。はい、で再度沸いて大根温まったら火を止めます。では盛り付けていきます。まず麺ですね。だいたい 400g ぐらいで2人分ぐらいなので、半量ですね。半量残す感じ。でここにスープとひき肉、この量も半量ぐらいですね。最後に先ほど刻んだ大ぶりのネギ添えて、これで完成ですね。はい、つるっと食べれます。まず麺ですよね。どんなもんでしょう。こういう感じでね、すすれます。これいただきます。歯ごたえがあります。でも感覚は麺食ってる感じですね。すすってる感じわかりますよね。完全に麺をすすっております。これでスープなんか大根黒酢麺って名前なんですけど、サンラータン大根麺みたいな感じですかね、味の方向性でいうと。いや本当副菜のスープとしても全然ありだと思うな。でも主菜でもこれ全然満足感ありますよ。この時期にねいいと思いますね。大根安いしみんな勢いで買っちゃうんですよ。1本いくらってなってると2分の1本よりもお得だな買っちゃうんですよ。買ってますね、買っちゃう人でしょ。買ってますね。余らしちゃって傷んじゃうことがありますね。ああ、その時にぴったりじゃないですか。ってちょっと乾燥して表面乾いた大根でもこの麺いけると思います。ぜひやってみてください。ごちそうさまでした。